皆さんこんにちは、千代です。あれです。今回はですね、アレさんに質問すみませんね、ちょっとオープニング忘れちゃった。あれなんで日本好きなんだろうって疑問に思ってらっしゃる方もいると思うので、今回はちょっと皆さんの心を気持ちを代弁して、アレさんにどうして日本が好きなのかを聞いていきたいと思います。まずは本屋だね。本屋。日本が好きになったきっかけじゃないけどね、もちろん。でも結構日本の本屋が好きになった。例えばどんな本屋さん？大型本屋だね。例えば新宿の、東京だったらね、新宿の紀ノ国屋の本店とか、渋谷の純駆堂。なんかそれが好きな理由があるの？なんで日本の本屋さんがもう何でもあるから。もう本当に存在してれば、誰か何か書いてればもう必ず日本では出版されてる。誰か翻訳して出すという。じゃあさ、ということはイタリアはそのやたらめったら出版しないってこと？しないね。もういつも同じものしか出てない気がする。もちろん一番有名な作品とかなんか海外ですごい人気になって、売れたらイタリアでも出版するんだけど、日本では一応出してみるという印象があるね。とりあえずなんか話題になりそうなやつはね、出してみようかな。あとは研究者のためにもそんなになんか部数が売れなくても、一応数枚、数冊出してて、でずっと売れないかもしれないんだけど、必要な時に本屋に行ったらいつもあるね、在庫があったりするのはすごいいいところだと思います。この人本好きなのでね、そういう人からしてみたら本の内容が好きだね。でちょっとなんか本屋関係ってわけではないんですけど、実はアレさん、日本のねとある本を今翻訳とある本してるんですよね。もう終わった。もう終わったのか。実は終わってます。はい。何でしょう？渋沢達彦の高岡新の航海記という小説だね。で、そしてこのね本がなんとねイタリアで出版されることになったから、嬉しいね。ちょっと今回告知じゃないですけど、11月19日から、はい、イタリアで、購入できるようになるから結構嬉しい。簡単にあらすじを。はい。この作品は実際に平安時代に存在してた高岡親王の、アドベンチャーと言ってもいいよね。描いてる、小説ですね。で彼は、若いうちに仏門に入って、中国の島に渡って、で最後にインドを目指してたんですけれども、いろんなハプニングがあって結局なかなかたどり着けないんですけど、その船旅自体が小説のメインのテーマとなってます。舞台は東南アジアだね。主にベトナムとかタイとか、昔の地名が違ってたんだけど、辺りのちょっと幻の旅です。なんかちょっとガリバー旅行記みたいな感じかな。そうね、すごく似てます。もちろん日本版はもう原作として書店にたくさん並んでると思うんですけども、イタリア語版 Amazon で売られてますので、イタリア語に挑戦してみたい方いらしたらぜひ全然買わなくても大丈夫ですけど、もちろんです。そういうちょっとだけお知らせでした。じゃあなんか他にも、もちろん本屋だけじゃないと思うけど、日本がね好きでいる理由っていうのは、日本人の気質とかがいいと思う。いいと思う。はい、いいと思います。本当に。もちろん、だから今言った。汗かいたらもう言わされた。言わされてないじゃん。俺は別にあなたの意見ですからね。本当にそう思ってます。理由はある？なんかいろいろ細かいとこが好きなの。そう細かいところが好きだし、とにかくもうどうでもいいこともすごい大切に感じる。例えば東急ストア、今その辺りに住んでたから今思いついたんだけど、高級なちょっと高いね、そんなレベルのスーパーに行ったら、そんなレベルって失礼だけど、いいレベルだね。レジ袋に商品を一個一個丁寧に入れてくれるのすごい好きだった。あれはもう細かくていい。あとあれ言うもんね、なんかネギ1本、リンゴ3個入りますみたいな言うからね。留学生だったからもう語彙のクラスみたいに無料で日本語いっぱいいっぱい学んで。確かになんかイタリアはそんなサービスないよね。ただ入れてくれない気がするね。食料品だけ次のカートに寄せて袋だけ渡して、じゃあ自分で入れてくださいみたいな。たまに投げるね。早く次のお客様に
入らせるために。まあ、日本はそう考えたら確かにすごい雑スーパーちゃんとこう入れてくれるところもあるよね、はいちょっと高いスーパーだったらね、あります。なるほどね。なんか他にはある？他にうん隠しハゲがまだ多いこととか待って隠しハゲが多いから好きなの日本がそう自分がさっきは言ってると思えて優越感に浸るからね。バーコードのステップを超えたからもうそのまま生きてるね。っていうのがその日本にいるとまだみんなそのステップを超えてないから、まあ超えたくない人多いね。からまあ自分は先行ってんだぞみたいなちょっとそういう気分になれるから隠さなくてもいいといういい気持ちじゃん。じゃあ逆にさイタリアにいた時はその優越感はないの？優越感ないね。やっぱりいみんなね隠しいやみんな早打ちにそるからもうなんか仲間が多すぎて特別感がない。仲間ってあなたが仲間って思ってるだけでみんな仲間と思ってるかどうか別だけどさ変な所属感があるよ。なるほどね。じゃあまあやっぱ特別な存在って言い方変だけどそこまでじゃないと思う。まあでもさ日本はやっぱさそれない理由とかあるじゃん。だってお仕事をする時にさ、いきなりスキンヘッドの営業さんが現れたりしたらちょっとなんかびっくりしていいじゃん何が悪い。やっぱさこの顔で外国人だからさなんか許容されてる部分もあるけどまあそういった意味でもなんか自分の個性というか髪型がこう生かされるっていう言い方したらいいのかな。そのままでいられるからね日本でも面白いよ。でかつそのままでいてそれが何かしらの価値になるからそういう意味では、ね、価値にはならないかもしれないけど価値にはならないただいつも外国人欧米人として見られることが多いから、あ実はただハゲだから見られてるんじゃないかなというエクスキューズがあるね。なるほどね。じゃあそういう言い訳なんだろうなんか俺ら今このテーマについて、いいこと言おうとしてどんどん墓穴掘ってるから、まあ、この辺にした方がいいのかな。どうぞどうぞ。いいのいいよ。まあ、申し訳ないんだけどさ結構ねマイナーな答えが多かったわけよ。そうなの、いやそうでしょ。気づかなかった、なんかもうちょっとみんながさ求めてそうなメジャーな答えがある、寿司とかそう寿司とかラーメン好きとかお好み焼き好きみたいな。じゃあ料理でいこう。カレーライスが大好きだね。ああ日本のね、マジで好き。ああ日本のね、マジで好き。カレーライスインドよりも日本がいい？インドよりも日本というなんかインドのカレー好きなんだけど、カレーライスという日本料理が好き。違うじゃんインドのカレーと、ちょっとドロッとしてる感じドロッとしてて、あとはその福神漬けも美味しいし、チーズが中にこうトロトロ溶けてる時も美味しい。ちょっとそのなんだろう本場じゃないちょっとなんていうのアレンジしてる日本風のやつが好きってことね。イエス。なんかラーメンとか寿司とかそういうんじゃなくてカレーなんだ。好きだけどね。でも日本にね帰るたびになんだろうすぐ食べたいと思うのはやっぱりカレーライスだね。へえすごいね、結構面白い料理だと思う。なかなかないからね。イタリアにもないし。まあじゃあもうちょっとメジャーなとこ攻めていく。 OK。 他になんかある？本当にメジャーなとこでお願いね。だってさかわいそうこんな願ってて。だってさ見てる人さだって困るよ。そうね困るから。だってハゲが多いとか隠しハゲが多いとかさなんか確かに期待してない答えだろうけどなんかちょっとねだったらみんなが聞きたそうな感じで温泉とかね特に冬の露天風呂とか大好きだね。冬のね冬の暑いからね温泉は夏に行かない。まあそれは誰でも分かってるだろうけど何冬だからこそっていうやっぱ、冬だからこそ湯気がもっと目立つのも好きだね。なんだろう入るってよりかその雰囲気がいいって感じ。入るのももちろん好きだし、あとはそういうなんだろう人工的な自然がすごい、なんだろう自然の一番いいところ生かしてるじゃん、露天風呂って。だから日本庭園みたいな雰囲気が好き。さちょっと疑問なんだけどさ、あれイタリア人としてさ水着を着てさ入る文化結構あるでしょ。プールとかなんかイタリアとか他のヨーロッパでも温泉文化ってのあると思うんだけど、水着着て入ると思うけど水着を着て入らない日本の温泉に関しては最初は恥ずかしかった。だってさ露天風呂ってさ外でしょ。そうね。外すっぱだかで出て入るってことじゃん。感覚として
露出ね、露出狂ではないけどそうその感覚的になんかだって初めてじゃない、もう入ったことあるから初めてじゃないけど、初めての時あったじゃん露天風呂。ああまだ覚えてるね。どんな感じ？しかも大学の先生と一緒にいたからだってさ超恥ずかしかった。店合うじゃん、店合わないけどさ店合わないけどなんか見えてしまう。見えてしまうじゃん、そうね、恥ずかしかったからもうずっとでもさタオル座ったままで端っこに。タオルはあれでしょ、タオルは湯船につけちゃダメじゃん、そうね。だってさあそこ外す瞬間さ、今こうしないからわかるけどさなんか、入ってからちょっとゆっくり入ってうん横にタオルを置いて顔を見ながら話すと思うねみんな。だからまあそういう風に初めて入ったからあんまり恥ずかしくなかったけど、ちょっと違和感覚えたね。じゃあまあ今は別に普通なんだ。今は全然気にしない。普通にこうタオルこうやって、そうでも家族のうん誰かとはいけないと思う。お父さん、イタリアのお父さんとか、恥ずかしすぎるね。いけない。なんか着替えるとこからちょっと恥ずかしかったりしない？しないの日本人。それ俺今でも恥ずかしいもん。なんか恥ずかしいでしょ。なんかズボンずらす瞬間一瞬ちょっとなんか躊躇するもん。そうでしょ。なんかああいうね身振りはトイレでしかやらないそうそうから。そうそうお母さんの前でもできいやお母さんは女性の風呂に入ると思うよ。あ、そうね。そうなんかいや逆に怖いからねお母さんと一緒に温泉入ってたら着替え室に入る前。そうすごいなんかマイナーな答えもちょっと多かったんですが、まあアレさんがね日本を好きでいる理由っていうのはこんなところです。以上でした。はい、ではまた。さようなら。よく言うね外国人。Delle belle turbando e riposo, Narcisetto ad Ogino d'amor.